南シナ海で発生した2025年初の台風1号ウーティップが9年ぶりの遅さでの発生となりました。この台風は中国大陸方面へ進む予定ですが、日本への直接的な影響はない見込みです。ただし、台風周辺の湿った空気が梅雨前線を活発化させ、日本でも大雨になる可能性があるため、気象情報や梅雨前線の動きには十分な注意が必要です。深呼吸して、慌てずに備えを整えましょう。臨機対応が必要です。